トレビアン、なんと完璧なフォルムだろう。この曲線美、思わずため息が漏れるほどだよ。ツムと共に美の探求へ。やってきた理由はわからないけれど、ツムに敵意がないのは目を見ればすぐにわかるさ。おや、ツムは無臭だったはずだけれど、今はほのかに花の香りがする。寮に置いていた香水を使ったのかな。カリム君にのツムは非常に人懐っこい性格でね、私ともすぐに仲良くなってくれたんだ。ツムのつぶらな瞳、小さな足を使って懸命に走る姿、いつまでも見ていたくなるよ。おや、オルト君が彼に似たツムを抱えて空を飛んでいる。どちらも笑顔で心地よさそうだ。ジェイド君に似たツムが楽しそうに植物園を歩く姿からは、どこか穏やかな山中の風情を感じるね。さっきツムがお腹に絵の具をつけて談話室の床にグラフィティを描き始めたんだ。完成が待ち遠しいよ。私に似ているツムが私の元へ偶然降ってくる。これを奇跡と呼ばずして何と呼ぼう。